みんな。一応かぶった方がいいような気する。建物の外壁が剥がれ落ちて中が見えてしまっています。状態です。そこに塩の形状要塞が落ちているといった状況になっていますが、নিউ ইয়র্ক থেকে সম্প্রচারিত TVN 24 টেলিভিশন বিশ্বজুড়ে বাঙালির কণ্ঠস্বর।